川が増水しております。台風の影響でいつもは水がないところに水が、この辺は水浸し。深いのかが全くわからん。汚いですね。汚い。自分ならエンジョイ。あのバイク掘ってある。掘ってない。あれあれじゃない。うわ、あの段々してないとかめっちゃ明るいな。さあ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 。あれここやったら近いと思います。近いか。銃が足りん。レモンサワー、とりあえずエビ、うまい。うん。
ます。